逃げたいんなら逃げちまってもいいんだぜ。迷ってる暇はないっぽいな。だったら仕返しされないよう徹底的に行くぞ。まずは挨拶程度で。こいつも取っとけ。とどめだ。メガグラビトンウェーブ。ここまでやらなくてもよかったかな。